どんなです。あ、どうも。どうも。来てしまったモフ。第2弾が来てしまったモフ。ついに来ましたね。待ってましたから。待ってました、はい、あの画面の向こうのみんながね、モフちゃんとこんな手帳待ってたモフなのでね。早速前回いただいた質問以外にも、はい、他にもお客様からいくつか質問をいただいていたモフなので、はい、あの今回もこんな手帳に。お答えいただきたいなと思いまして、はい、この場を用意させていただきました。はい、ぜひお願いします。よろしくお願いします。お願いします。では最初の質問モフ、はい、お子様でもご利用はいただけるモフか。はい、さあこちらも非常に、ね、多い質問ですが、はい、小学生の方から保護者同伴でご入場いただけます。ね、そして小学生未満の方でもですね、こちら、ご入場いただけるんですが、触れ合いについてはですね、保護者様がお膝の上で触れ合っているうさぎさんを横からこう触っていただくことができます。さあまたですね、小動物さんのご飯体験がね、これもね、小学生未満の方はできるんですね。おー、すごいモフね、はい、小学生未満のお客様でも盛りだくさんの内容で楽しめるモフね。はい、非常に楽しめると思います。わー、はい、では続いての質問モフ、はい、イケモフでお支払いする際、現金だけしか使えないモフか。あー、これもね、気になる質問ですよね。はい、さあこちらイケモフではですね、現金以外にクレジットカード、そしてね、電子マネー、はい、そしてデビットカード、はい、そしてスマホ決済がこちらね、ご利用いただけます。はい、ただしですね、一部ご利用いただけないものもございますので、ご注意ください。わかったモフ、はい、まあ、最近スマホ決済多いモフね、あのモフちゃんも結構あのスマートな生活に憧れてるモフなので、はい、バーコード決済をよく使うモフ、ポイントも貯まるしね、まあ、そういったあの便利な使い方もできるというモフね。はい、ピッとしてくださいね。ピッ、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 で何かを飲んだり食べたりはできるのか。はい、さあこちらはですね、当店は動物さんと触れ合う施設でございますので、はい、ご飲食についてはですね、提供しておりません。持ち込みのですね、ご飲食もこちらご遠慮いただいておりますので、あらかじめご了承ください。そう、モフなんだね、はい、ありがとうモフ。はい、続いての質問モフ、はい、時間の途中でも退出しても大丈夫モフか。はい、こちらもですね、ご退出いただくことは可能でございます。お客様の、ね、ご都合で、はい、お時間を見ていただいて、時間内でもご退出は可能でございますので、はい、フレキシブルに使えるということもね。はい、フレキシブルに使えるわけです。フレキシブル。では続いての質問いくモフ、はい、イケモフには、はい、何種類ぐらいの動物さんがいるモフか。はい、ね、とてもね、いい質問ですね。やっぱりね、動物さんと触れ合うにあたって気になりますけれども、さあイケモフにはですね、全部で37種110頭の動物たちが暮らしております。そんないるモフか。はい、例えばどんな種類がいるモフか。はい、フクロウさんで言えば全部で19種24羽のフクロウさんがいるんですが、はい、やはりですね、人気のあるシロフクロウさんだったり、はい、ミルキーワシミミズク、はい、そしてですね、マレーモリフクロウにシベリアワシミミズクさん、そしてね、世界一小さな、フクロウさんと呼ばれているこの赤スズメフクロウさんの他にも、さあ、アビシニアワシミミズクさんにアフリカワシミミズクさん、メガワシミミズクさんにユーザワシミミズクさん、ブクニアワシミミズクさん、ヨーロッパワシミミズク、アメリカオーバーワシミミズクさん、メンクロウさんのインタリアワシ、モリフクロウさん、ニュージーランドアオーバーズクさんに、ゴキナクロウさんに、はい、オオフクロウさんが、終わったのか。はい、はい、まあですね、飽きてしまうぐらいたくさんいるということだけで、ね、ぜひとも皆さんにお伝えいただければ。フクロウさんだけは本当にたくさんいる僕が、他の種類はたくさんいないんじゃないもんか。はい、まだまだ、暮らしております。爬虫類さんで言えばですね、3種類11頭が暮らしております。はい、ね、やっぱりね、ヘビさんのボールパイソン、そしてコーンスネーク、そしてね、ヘルマンリクガメさんが暮らしております。はい、小動物さんは15種78頭暮らしておりますが、78頭もいるのね。やっぱりですね、人気のあるフェネックさん、フェネック、そして金華獣さん、金華獣さん、プレリードッグさん、プレリードッグさん、ヒメマーラさん、ヒメマーラさん、ミーアキャットさん、ミーアキャットさん、タインの他にもですね、さあパンダマウスさんに、はい、ウサギさんで言えば、はい、世界一大きなね、フレミッシュジャイアントさん、はい、そしてミニレックスさんに、ミニロップさん、ホーランドロップさんに、メザーランドドワーフ、そして四つ指ハリネズミに、チンチラさんに、モモンガさん、フクロモモンガさんに、スニミニアピッグさんが暮らしています。イ
ケモフには本当にたくさんの種類の動物さんが暮らしてるもんね。はい、もう一度ね、お伝えしますが、37種110頭の動物たちが暮らしてます。そんなにいるのね。はい、では続いての質問いくモフ。はい、イケモフで動物さんってお迎えできるのか。はい、もちろんですね、お迎えいただけるんですが、お迎えいただける動物たちはですね、イケモフの公式サイトのね、お迎えページにアップされておりますので、はい、ぜひともねチェックしてみてください。では悲しいけれど動画の終わりが近づいてるモフ。はい、さあエンディングいきましょう。エンディング。はい、さあね、いろいろ今日もね、皆様にお伝えさせていただきましたけれども、はいね、やっぱりイケモフ本当にね、動物さんたちがたくさん暮らしていましてね、非常に楽しいとこですので、楽しいモフよ、はい、ぜひとも皆様一度イケモフにねお越しいただいて、はい、動物さんたちとね、ぜひモフモフして仲良しになっていただければ。ご飯体験もあるモフよ。画